面白いよ。やっぱこれからの仕事だからね。こんな感じでまったり始まってますよ。また、はいはい。ここ直す。そこね。うん。回復して。はいはい。これは何？久しぶりのオールドが。オールド。これすごい綺麗なんだよこれ。綺麗ね。オールドのくせに。うん。なんでやろ。めっちゃ綺麗。なんか。傷があんま見当たらない。2200番台なのね。あ、すごいね。裏3番、3番。基本3番ね。ここのところ。うん、まあそんなとこは治る、ね。取っ替える。別にどってことはないから。今来たばっかりだから。うん、今検品みたいな感じ、うん。音はめちゃくちゃいい。何本します？ただでさえ声小さい。コロナ特化だ。コロナ特化なの？今までのお客さんの、ご向上に対し、ああ素晴らしい、倍返しだ。倍返し。だから普段の倍にするこれ。ダメじゃん全然。俺が買うわけじゃない。嫌なら買わなきゃいいじゃん。ここのところだけあれだな。そうね。うん。中を変えれば。ジャックだけちょっと、ね。ジャックの中がこうなってるんだ。うんうん。まあそれなりにだからやっぱりオールドですからね。それなりに。ダメなとこあるでしょ。でも綺麗だよ本当に。綺麗だけど。うん。あんまり綺麗だと、うん、整形するのかと思う女の人いるんじゃん。あ、わかるわかる。それあるな。ちょっと綺麗すぎるな。うん。まあでも、安家一緒。ああ、まあまあまあ、安家はね、いいと思いますよ。なんか僕は知らないうちにまたちょっとラインナップが変わってるっぽい。そうなんだ。まあ、いろいろあります。あ、またそれはね、撮影して出しますんで。はい。OK。はいはい。じゃあよろしくね。はいはい。この辺のとこ。あっちじゃない。え？うるさいから止めたんだよ。ほら、ここに磯の図、磯太郎があります、ね。そうそう、はい、磯太郎ね、ブライト USB、あれいつでも引かせるから、はい、気軽に遊びに来て、うんうん、そうですね、でお土産はいろいろみんな持ってくるけど、うん、名物にうまいものなしで、うまかった試しがない。200万銃この人平気で捨てるからね。名前出すな。そうなんだよ。名前持ってきやがって。さみんな俺持って帰るんだけど、ね、すぐそこにあるじゃん、うん、歩いて2分のとある、ね、それを持ってきましたってなんか手ぶらじゃ悪いなっていうのが前面に出たようなお土産を持ってくんじゃねえってだからうちに来るときは、うん、トイレットペーパー持ってきてください。トイレットペーパーですね。で、うん、大事ね。12ロールぐらいでもうね客が便所入ってたってね、大きい方だなと思うと持ったねえな、してんの店長でって思うから、もうこれからお客さんはうんこし放題にしてあげるのね。あれをトイレットペーパー希望。トイレットペーパーね。Pさん、これ持っといて。あ、これね、俺だからさっき見てこんなの来てるね。これはね、64年モデルなんですよ。フィルムのね。ほうほう。で、ごく何本か、うん、このバインディングのないモズライトを作ったらしい。ははモズライト社が。なるほど。でそれをコピーしたのがこれだし。64年モデルですね。これはで販売します。またそんなこと言って言ってねえじゃん。これね
ね、うん、なかなかおしゃれな、おしゃれっぽい、ね、還暦仕様ですね。そうですね。早く、うん、デジになって買え。だって。とまあそんな感じでした。はい。では。はい。ではまあそんな感じで、久々の動画でございます。ちょっと回って撮ってみて、こんな感じでおじさんがいますね。はい、はい、うちのスタッフ友吉、はいはい。顔隠すな。どこの女子高生だろう目は。まあそんな感じでナウイヤングの店でございました。